ゃんとしてるんで、これぐらいの風があってもブレることないんですね。だから投入から取り込みまですごくやりやすいと思いますので、ちょっとこれを使ってやってみたいと思います。サイズええやん。すごい位置が来たで。ああ、切ってしもた。自分の服で切ってしもた。また通さなあかんやん。ちょっと今、右の腕に当たってしまって風が当たって。こういうサイズ。どうなってるのかい。当たりを全部無視して30カウントぐらいまで落とすんですね。30ちょっと若干硬いようなんですけど、30カウントあたりにいい方がおるんで、ボトムよりちょっと上なんですけど、そこにやっぱり狙いを絞らんと難しい。使いやすい。もっと伸びろ。よし、もっと伸びろ。いったぞ。
けろ。